オーケーチェックのコーナーです。はい、はい、久しぶりに出てきましたよ。はい、あ、久しぶりですか。久しぶりですよ。あ、そうなんですか。はい、あのなんか週中休みとかなんかいろいろあったりしてね、はい、後入りとかあったんで、ね、久しぶりに出てきましたよ。はい、はい、そうですね、はい、はい、朝日杯、はい、ですけども、まあグランアレグリアですか。そうですな、注目はやっぱりこれですな、牝馬でわざわざ、はい、ね、うん、まあルメールジョッキーに合わせて使うということで、うん、まあこちらを選択したんですけど、うん、追い切りはですね、馬場入り前に右とも落鉄というアクシデントがありまして。そうなんだ。はい、はい、まあ藤沢先生のところに連絡が入ったんですけども、うん、まあ、あの完全に外れてるっていうことで、うん、もう調教師はいいよいいよ、そのまま大丈夫だからそのまま追い切りを決行しました。外れたままで。外れたままです、右とも。はい、それでいて、ウッドコースで67秒9のラスト12秒9、はい、馬なりで、合わせたトレカルティスターを楽々2馬身に先着と。あ、そうだったんだ。はい、俺、2馬身に先着してるし、まあまあ力があるそうなんだなと思った。そういう事情は知らなかった。たまたま先生の横で見てて、うん、でなんか大丈夫だよ、行っていいよとか言ってるから、何のことかなと思ったら、どうも右とも落鉄してた。いや、それでももう全然素晴らしい動きだったと思いますね。もうね、それを感じさせない動きだったのね。もう全然、もうジョッキもね、あのルメールもあの全然バランスも崩れなかったし、うん、体感もいいんだろうね。まあそうでしょうね、うん、はい、俺だったらね、多分スニーカー履いて片っぽね、あのね、スリッパーでは、ね、多分走れません。しかもね、雨降って、うん、結構力のいる場合だったんですけどね。それでも楽々と、うん、ラストはね、はい、抜けていったんで、まあね、男も相手って言ってもね、まあ限られた馬しかいないんでね、はい、そうですね、相手もね、牝馬で朝日杯勝っちゃうかなみたいな可能性は ね、デビュー戦で破った相手が先週の阪神ジュベナイルフィリーズ勝ったんですからね。そうね、はい、そうね、そうよ、そうだからね、あるよ、うん、まあいい、まあまあまあね、状態としてはいいでしょう。そうですね、うん、多分、はい、うん、不安材料ないな、うん、あとは、あと3頭追い切りました。サウジアラビアロイヤルカップ2着のドゴール、はい、はい、これはね、ウッドコースでね 67.4 の締めが 12.5、内側にね新馬入れたんですけど、はい、直線ね、でも前半は先行して自分が先行して主導権握ってっていう感じで、直線で外に合わせて内から合わせ、内に新馬合わせてっていう感じだったんですけども、まあ余力十分でね、そんなにまあやる必要も今日はなかったのかなっていう感じでね、黒岩調教師に聞いてもね、まあ十分すぎるほど乗り込んでるし、まあ、仕上がりに関しては問題ないって言ってましたから、まあ阪神のね、輸送っていうのも別にそんな気にもならないって言ってましたね。でも姉妹は確実にいい味を使う、このままって言われてたので、そこに期待だって言われてましたね。ゲートですね、このままちょっとね、うん、ゲートがちょっとそわそわするみたいなので、うん、うまくスタートタイミングよく出れば。そうね、でもまあ例えば出遅れたり後ろから行ったとしてもね、まあ向こう上面も長い、直線も長い阪神の外回りなんでね、その辺はカバーできるんじゃないかなっていう気はします。あとエメラルファイト、はい、はい、これがウッドでね、ゴハロン66秒5の 12.8、 1馬身先着合わせるまでね、はい、うん、これはなかなかねいいですよ。私これちょっとね穴でいいかなって思ってるんですけども、柴田さんはどうかな。そうですね、まあちょっとね前走の内容的に、うん、ちょっと噛んでるっていうか、ね、ラスト甘くなるっていうか、そういうところがあるんで、うん、まあ、ジョッキー、石川ジョッキー、まあ、今回は、ね、ビュイックがレースになりますけど、はいはい、石川ジョッキーの進言もあって距離縮めるということでね、うん、まあ、マイル合ってるんじゃないですかね、うん、なるほどね、うん、よし、ちょっと穴っぽいなっていう気はします。だからジョッキーで人気ちょっとするかな、そうですね。あとマイネルサーパス、はい、はい、俺がねまだそこを見せてない馬でね、このウッドでね合わせ馬で、68秒5の 13.5、 ちょっとね最後遅れちゃったんですけども、はい、うん、まあ、びっしりやってという。でもこの馬ほら結構
ちょっと難しいところがあって、うん、はい、乗り難しい面があるんで ね、これも今回も丹内君が自分で乗ったんですけども、まあ、能力はあるけど、まあね、その辺が、まあ、それ手の内に入れてる丹内君が乗ってるから、うんうん、いいかなと思いますし、まだそこを見せてないし、まだまだね、ありますよね。そうですね、この辺に関してはね。いや、前走の時計なんかはね、ちょっとびっくりするようなレコードタイムで走ってますからね。走ってたもんね。あと、やっぱりあの、ね、水曜漬けの紙面の、で、あの、水戸さんの原稿を読んでるとね、買いたくなるような気になって、間違いなくて。水戸さん、お願いしますと。お願いして書いてもらったんですよ、うん、はい。あれをね、見返すとね、いよいよちょっと、あの、要注意だなっていう気もしますんでね。まあ、関東馬はね、グランアレグリアがね、まあ、ちょっと抜けてる存在かもしれないですけども、うん、まあ、鳩の3頭もね、結構、あの、それなりにね、うん、あの、脈のありそうな感じなんでね、楽しめるんじゃないかなと思います。はい、はい、以上です。